こんにちは、鷹の目工作室です。4K テレビが届きました。これから、開封したいと思います。開封には手順があるようで、その手順については箱の上面にいろいろと書いてあります。これを参考にしながらやっていきたいと思います。箱の上側を開けると取説や付属品が出てきます。本体の取り出しは大型家電の梱包によくある、下部のプラスチックを外すことで上箱を上側に引き抜くタイプです。このテレビ、梱包状態では自立のための足がついていません。本体を取り出した後、この段ボールの空箱を足を取り付けるための作業台にします。本体を箱の上に寝かせて作業をします。足は左右独立で、本体のくぼみに差し込んでネジ1本で固定をします。ここまで来ると自立できますので、移動が容易なように台車に乗せて以降の作業を進めていきます。まずは基本的な動作の確認です。最初にアンテナをつなぎ、次にコンセントをつないだ途端、なんと初期設定が自動で始まってしまいました。はじめ何が起きたのか理解できず慌てました。初期設定といっても郵便番号の入力とチャンネルスキャンくらいで特別なことはありません。初期設定が済んだら 4K 放送を含めて一通りのチャンネルが受信できることを確認して、動作確認は完了です。ネットなどで 4K 放送を見るのに対応のアンテナやブースターが必要との情報もありますが、NHK や民放の放送を見るだけであれば、現行の BS アンテナ等で十分です。以前 4K 放送用に BS のトランスポンダーの引っ越しがあり、BS の帯域が削られるということがありました。以前の27インチモニターの様子です。仮置きするとこんな感じです。PC 側はグラボの交換が必要でしたが、HDMI 接続であっけなく表示されました。右に見えているのが先ほどの27インチモニターです。画面の表示も特に違和感はありません。文字サイズが変わらないように27の2倍、55インチのテレビにしました。ピクセルが4倍になりますが、面積も4倍なので、文字が小さくて困るということはありません。表示としては60インチとかでも良かったのですが、さすがに大きすぎるので断念しました。問題はこの背面のスペースです。モニターとして使うので、ある程度手前にしないと細かい文字などが読めなくなります。そこでテレビを宙に浮いた形で上下できる仕掛けを作ることにしました。以前シャープのテレビ用に買った壁掛けのための金具があるので、これを利用します。37型以下用ですが、テレビの重量は金具の耐荷重以下なので大丈夫と判断しました。この金具、テレビの取り付け穴の間隔が狭いので、アルミ材でテレビ側の穴間隔まで延長します。 5mm のアルミ板を短冊に切った残材です。強度には問題ないでしょう。切断したアルミバーにテレビを固定するネジの穴と、先ほどの壁掛け金具を固定するネジの穴を開けます。壁掛け金具用はテレビ側にネジの頭を出すことができないので、細めの皿ネジとし、本数を増やすことで強度を確保しています。
壁掛け金具側にも穴を開けます。薄手の鉄板製なのでアルミバートの固定はナット止めとしました。少し強引ですが穴位置はフライスの DRO で決めました。ベッドの移動範囲いっぱいですが、なんとか段取り替えなしに加工を済ませることができました。壁掛け金具とアルミバーをビスで留めます。ただしテレビ本体のネジの座は約7ミリへこんでいますので、このままでは取り付けができません。このへこみを埋めるためにスペーサーを作ります。アルミ丸棒の太さはネジの座のへこみの大きさに合わせ、中心に M6 ネジが通る穴を開け、へこみの深さに合わせた長さで突っ切っています。2ピースの壁掛け金具のテレビ側の加工はひとまず完了です。この先壁側の機構を作っていきます。そもそもの発想はテレビが宙に浮いていたらいいのにというシンプルなものだったんですが、それを実現するとなると機構はだんだん複雑になっていきます。制作の過程は今後も動画をアップしていきたいと思っていますので、お楽しみに。ご視聴ありがとうございました。